く40秒フリーももう少しまとめ打ちしてもいいんじゃないですかね、ストレートボディへ、ワンツーワンツーからもう一度ワンツー、そう必ず打つと打ち返してくる、ボディからアッパーカットは空を切りました、また打ち合う構えを見せていますチャレンジャー、ユーリもなんか狙ってますかね、右を狙っているか、ここで第6ラウンドが終了しました、第6ラウンドの採点はこのラウンドも高橋さん10対9でチャンピオンです。スローモーションご覧いただいています、辰吉さん、はい、このところですね、ユーリは、右に頼りすぎる嫌いがあるという、批判といいますかね、言われているんですが、今日のユーリご覧になって辰吉さんはどうですか、そのあたりは。いや僕今までそんな思って見たことなかったから。ああそうですか、はい、今聞いてびっくりしました。ああそうですか、はい、最近その右にあまりにも頼りすぎて右一発で狙いに行きすぎるんだという批判がですね、ちょっとあったんですよ、ね、僕は最近左の使い方が非常になんかこうすごいというかね。ああなるほど、なんかそっちの方に気づきましたけどね。ああそうですか、今のですねボディのジャブ、左を伸ばしました、チャンピオンのダブルです、右のストレートボディへ持っていきますがこれはダメです、チャレンジャーちゃっちゃいエリートジム、左のフックは当たっていません、放送席久保田さん、はい、大人のチャレンジャーサイドですが、はい、チャッチャー先ほどのラウンドから下がりすぎたと、ここは積極的にやはり左のジャブを中心に右のストレート得意の右で攻めていくと、そういう指示を与えていますね。あそうですか、そしてお母さんがついにこのラウンドそばにまで来て掛け声をかけていますね。あそうですか、いいですね、左右の連打です、左を伸ばしますチャンピオン、チャンピオン平上ボディを追っていくチャレンジャー、最後連打、最後連打ワンツー、チャレンジャーのワンツーです、積極的に小田敷さんおっしゃるように第6ラウンドからちょっとチャレンジが変わりましたね、出てきましたね、ユーリもですねここで打ち合ってもいいんじゃないですかね、足を止めている、右ストレートで終わらないで左ボディで終わってほしいですよ。あなるほど、ウーゴ外線の時は左のボディでね、そうですね、KOしましたね、いいボディ打ちましたね、はい、右のストレートショートボディを狙う、左が入った、チャンピオンの左ワンツーです、チャレンジャー中からのアッパーも欲しいですね、右もう一度右、ほとんど右ストレートですからね、読まれますから中から打っといて、右のカウンターです、チャレンジャー、第7ラウンドも残り1分を切りました、左のフック、左は相打ちのような形ですがチャンピオンやや有利か、見てますよチャンピオン、右アッパー大きな右ですがこれも空振り、足を止めています、足を止めています、左ロック、2から左ボディ、ボディ打った、まずボディからのやっぱり顔面欲しいですね、はい、いいですよ、ボディを打ち返しました、チャンピオンです、右チャンピオン、右チャンピオン、右高橋さん、針が出てきますよ、来ましたか、挑戦者はどんどん出てきますよ、いやまだ聞いてはいません、聞いてはいませんか、顔面を狙っていこうというところ、ショートの右です、ショートレンジの打ち合い、右ラッパー突き上がるボディを狙うチャレンジャー、第7ラウンド終了、第7ラウンドは10対10イーブンです。辰吉さん、第6ラウンドあたりから少しチャレンジャーも作戦を変えてきたんですかね、激しい打ち合いになりましたね、前に出てきましたよね、多分これ作戦で来てるでしょ、こういう作戦で最初から、はい、なるほど、第8ラウンドのゴングが鳴りました、まだ挑戦者も手応えあるパンチは当たってないと思うんですよね、だから当たった時に思い切り出てきますからね、はい、手が止まらないぐらいに、左のフックがヒットしました、チャレンジャーです、いいジャブ打ちますよ、ユーリも軽くジャブが欲しいですね、はい、
左を振るってまいります。思いっきり打ってきましたね。そうですね。ボディを狙っていく。パンツ。逆にいち早く右ストレート打ちたいですね。左のフックです。足をつかないで止めて打ち合いに持ってきてきてますよ。いいようですか。左のダブルから右のアッパー。ユリももう少し手を出した方がいいですね。ワンツーです。左を返しました。逆にユリはチャンスですよ、はい、相手は足止めてますからね、はい、左接近戦、右のショートです。あの距離は挑戦者得意みたいですね。あ、なるほどね。また潜ってっていこうというところです。距離持った方がいいですね。確かに辰吉さん、本当にあのチャレンジャーは相手のその間合いを外して、あるいは中に入ってきてとこうその出入りっていうんですかね、そういうのもこう長けてるって感じがするんですかね。どうですか。だからカウンターとコンビネーションが一体化してるんですよ。ああ、右だ、右側だ、右だ、ゴリ4本中からのアルアッパー欲しいですね。今のいいですよ。打ち合いになりました。第8ラウンド、アルアッパーコンビネーションが欲しいですね。はい、ゴリ右のショート、右のショートだ。チャンピオン右のショート、右のフックから左のフォロー、2発で終わらない。右のクロス、左のボディ、ショート、ショートのランダー、ショートのランダー、残り25秒、第8ラウンド、ボディを打った、チャレンジャー、チャレンジャーのボディ、いいボディ打ってますよ、いいボディ打ってますよ。右が空振り、あそこで返しとかないと。右のパス上げのチャンピオン、ボディを狙ってくるチャレンジャー、左のフック、右をかぶした、打ち合いですね。左だ、足を止めての打ち合い、ボディから顔面、ここでゴング、ここでゴング、激しい打ち合い、第8ラウンド10対10のイーブンです。しかし渡嘉敷さん、はい、第8ラウンドすごい打ち合いですね。すごい打ち合いですね、本当目が離せないですね。お互いの倒す距離ですからね。あ、なるほどね、はい、さん、あのチャレンジャーですね、ちゃっちゃいエリート陣はパンチ力という面ではどうなのかということは試合前言われていたんですけども、やはりトップコンテナーのだけのことありますね。ではパンチとかね、それ全体はもう有利の方がもう断然上ですよ。元関久保田さん、はい、赤コーナーですが、はい、距離を取っているときはきちんとフットワークを使えと、はい、そして接近したらもっと手数を出せと、はい、そして下から突き上げるように一発一発力を込めて打てという指示が出ています。はい、第9ラウンド30秒を経過しました。いいですね、思ったより相手ガード下げてこないですね。はい、右を振りますがダメです。チャレンジャー最初の展開とはちょっと逆になってきてますよ。ユーリが足を使う方に回ってますね。ユーリが足を使って前に出るのがチャッチャイ。左をかぶした、左2発、いいですよ、ああいうステパンチを入れといたら飛び込んでいっての左、左のフックです。右のクロス、左のボディ、左のボディ、入りましたね。チャンピオンの左のボディ、聞いていません、ね、第9ラウンドも間もなく半分を経過します。相手もやっぱり右のユーリのストレートが怖くて、右のクロス、右のストレート、右のストレート、チャンピオン、チャレンジャー、チャレンジャーボディから顔面、なかなか勇気ありますね。左はガードしています。ワンツー、チャレンジャーが追い詰めていく。ああいう入ってくるところ右カウンター狙いたいですね。ボディ、ボディ左、
いいですよ、今楽に打ってますね、はい、やらかみこうちょっとこう緩急をつけたというか、まだお互いのまともには入ってませんからね、はい、左を伸ばします。右アッパー、その後が欲しいですね、このパンチが。相手は我慢しながら一生懸命入ってきてますよ。飛び込んでいったボディ、プレッシャーをかけますチャレンジャーのチャッチャイエリットチーム。